はい、自分のですね、屋根のスペースを有効活用したソーラーパネルの発電、悪くはないですよね。太陽光発電。はい。非常に私よろしいと思います。はい。中にはね、ビルの壁を、ソーラーパネルにしているところもなんか見たことありますけども、はい、非常に有効活用してていいと思いますよね。で、あれ、脱着しやすいようにしてね、なんか建物を取り壊しても、新たになんか、建て替えた建物にすぐなんかつけるようにできるような、そんな感じにできればいいですよね。はい。で、今回私が言いたいのは、同じ、太陽光発電でも、家とかですね、建物に、つけてる、装着してる太陽光発電ではなくて、山林を切り払い開いての、メガソーラーのですね、それっていかがなものかって私思ってるんですけども、皆さんいかがでしょうか。はい。脱炭素社会に太陽光発電って貢献してはいますけれども、はい、ただね、森林をガンガン伐採しても、それって意味ないですよね。はい。あのー脱炭素じゃなくて脱酸素社会ですよ、これじゃあ。はい。非常にいけないと私は思ってます。さらに、山の木々ってね、保水力があるって言うじゃないですか。はい。たまった落ち葉が水を溜めて、それが土砂崩れを起こしにくくするという、はい。そういうことをよく聞くんですけども、はい。ソーラーパネルにしちゃうと、そんな効果ないですし、あと、山の木々が土を流しにくくするということもありますよね。山の木々が、岩盤まで、根を張って、土を流しにくくするというね、はい、土砂崩れしにくくするという表層崩れっていうんでしょうかね、はい、それを起こしにくくする効果があるんですよね。ソーラーパネルにはそんなのありませんですから。はい。なので、山を切り開いての、ソーラーパネル、メガソーラーは悪だと私は思ってます。国の方で絶対規制すべきでございます。はい。非常に悪いと思います。はい。ただね、もともと、空き地だったところ、砂漠だって砂丘だったところを、あと工場の敷地内にそういうソーラーパネルを作るのは別にありですよ。はい。あの、山々のその森林を、伐採してのソーラーパネルはアウトだよということを言いたいですね。はい。皆さんはいかがお考えでしょうか。